ございます。撮っても大丈夫ですか？え、撮っても大丈夫ですか？これありがとうございます。はい、どうも。これ S30 ですか？そうです。これ純正ですか？え、これホイールキャップですか？そうです。これもちろん純正ですか？ Z で買ったんで。Z で買ったんで。フルノーマルだと思っていい。あ、そうですね。素晴らしいじゃないですか。いやすごいじゃないですか、これを維持してるの。すごい。あ、2x2 なんですか、これ。そうです。へえ。すごいな、こっちも。ダッシュも荒れちゃうし、だからこの車が新車出た頃に今の夏見て暑くなって。ああ、当時はね。7月8月ちょっともう、うん、これエアコンついてるんですよ。これもついてるんですよ。はい、一応助手席じゃない、助手席のクーラーじゃなくて後向けで、最初の純正みたいですよ、これ。え、そうなんですか？うん、純正エアコンってかあったんですか？純正エアコン、すごい。そう、メーカーでつけてたみたい。車検証見るとわかるんだとかって、ね。あ、そうなんですか。ね、車検証でわかるんだ。ビオマル ZG もだから車検証見ると、はい、ただあの ZG が ZG だって言うけど、はい、実際のね、はい、ZG と、あ、車検証見ればわかる。あ、はい。でもエアコンつきかつきかなじゃないかが部屋、あ、車検証でわかるんだ。わかるんだ。すごい。はあ。これはインジェクションですかね、キャブじゃないから。あ、これインジェクションなんだ。そうなんですよ。この形でインジェクションってあったんですね。だから排ガス規制になってこれが出たんですね。ああ、そういうこと。S31 みたいですね。あ、30でもインジェクションあったんだ。はあ、そうなんだ。じゃあ何年でもないんでしょ、インジェクション出た時期って。この30この形でインジェクションと、そうですよね。だいぶ貴重っちゃ貴重ですよね。まあなんとも言えないけど、なんとも言えない。これは2リッターですか？そうです。じゃあ純正のまんま、本当に。そうです。あ、そういうことなんだ。よくソレックスとかね。そうですね。いじっちゃう人がいますけど、はい。ソレックスはソレックスでいいんでしょうけど。これも8万キロですよ。8万5000。ああ、じゃあ少ないですね。こう、もう熱気がしたら全然。そう。うん。ここの、あの、第3日は、本当は今日、旧車会やってるわけですよね。あ、そう、大きな、あの、ここでやってるんですか、おかげ原っていう。そうです、そうです。これじゃなくてね。はい。そう、旧車会やってますよ。やってます。やってます。向こう、もういっぱいです。いっぱい？いっぱいです。はい。ないか。かもしれないですね、今。出る人もいる。あ、そう、出てる人もいるんで、タイミングが合えば。あれでしょ、全然ウェルカムですよ。
そうですね、あの多分出入りが結構あるから、はい、ちょっとだけいてあの出る人もいるし、ここから5分ぐらいですか。そうです、そうです。右側でしたっけ。そうです、そうです。でこの色のツーシーター止まってましたよ。そうですか。そうですよ、喜びますよ。同じぐらいの年代の。そう、そう喜びますよ。あの、まあ、まだいればの話ですけど、あのこのテーブルを置いてる人たちに一声かければ危ない。こういうと多分相手のとこそのうちあったと思うんですよね。ちょこっとで言ってよ、はい、すいません、とんでもないです。